はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。シティーズスカイライン2、2じゃないわ、1ライブ配信始めていこうと思います。今回は、ビルド編お送りします。なこれ裁判所だ。移動できないの？あ、移動はできるけど、まあいわば無駄なスペース使いたくないってやつね。ダメっぽい。移動はしないってことで、はい、ということで、需要を見てるとやっぱり住宅と商業なので、そちらを特に住宅を中心に整備をやるっていうのは変わらずやっていきたいと思います。いつも通りツイッチで配信しております。ツイッチアカウントフォローお願いいたし、チャットコメントお願いいたします。マイツイッチアカウントフォロー&チャットコメントプリーズ。そしてYouTube アーカイブは YouTube にアップロード予定です。ぜひ見てください。YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。 This live archive my YouTube チャンネル 2 days after my YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブ&グッドボタンプリーズ。そして旧 Twitter である X のアカウント持っております。アカウントフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。TwitterX my アカウントプリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。では始めていきましょう。ここはすごい住宅建ってますね。ほぼ終了と言っていいんじゃないでしょうか。問題はね、やっぱり収支が横ばいなんですよね。ここにと車にとって歩きやすいよね。ちなみに住宅はこうなってんのか。まあほぼここも終了っていう感じか。ただね、やっぱり騒音問題があるんで、
すごいですね。タンクローリーがすごく走ってる。すごいな、煤煙がすごい。そう、中でも廃工場も多いです。なんせやっぱり石油を取りに行かないとダメですからね。なんかポリ袋工場とか、なんか石油を取る油性じゃない感じがある。石油を掘るっていうよりはもう石油工場になってる、完全に。ここから考えるとそうだよな。まあでも、ああ、ないんだ。さらにちょっと延長できるんだけど、こっから先どうするかって、まあ気になるとこですよね。うん、だよな。だからでもここはちょっと高すぎるんだよな。だからここら辺かな。ここか。で、悪いですけど、この辺はもう平らにします。なんかな、お金使っちゃうんだよな、これやると。まあ仕方ないけどね。まあ、いや、簡単に言えばもうここ盛り土して使えるところを増やすっていう感じですね。感じかな。
で、こっち側は下に下がっていくから、で、こちらは少しずつでは上がっていくから、これを鉄道を逆らうことはできないっていうとこですね。お、チャットに誰か遊びに来たんだろうか。いや、そういうことはないな。ということで、ただね、ここ、まあ当然道路も近い、鉄道もあるんで、そんなに特に入り口に関しては、使うことはできません。まあでも、ここはもう、金使っちゃうからな、結局。まあ、行けるだけ行きましょう。あ、土がない。いや、そんなことないか。こんな感じで、で、道路これ普通のこっちだよな。ああ、なるほど。こうだ。感じがいいんだろうな。あんまり良くないや、これ。こんな感じかな。ちなみに、これで。あれ？やってくれないのか。ああ、なんか、高稼働に指定されちゃってるやん。感じかな。あ、でもさ、ここはオーバーしたいよな。だから限界はあるんですよね、結局。そう、上を越えなきゃいけない。今後のことを考えると。下はくぐれないんだ。あ、あれですよね。ちょっと待ってね。これ2車線なんだけど、下をくぐれるようにした方がいいかもな。これって一旦ストップ。で、一旦閉じます。でも、で、ここを、ここもポイントで、削っちゃいます。
かな。悩んでますね。これ結構坂あるからな。まあ登ってるからな、実際ここも。まあでもここはそんなにくだらなくていいよ。お金使っちゃってますよね、あの聖地のために。まあこれもいい住宅地を建てるためっていうのはまあいいんですけど、まあ、なるべくここは道路との間平行にやりたいな。まあもっともここら辺って将来的にはあでもここはやらないんだ、ジャンクション。まあ山だからな、その上はさらに山で、でっかいとこの山にジャンクション立ててもしゃあないから、まあ、それなら道路のこの辺、この先のあたりにジャンクション立てた方が合理的。この先のことを考えると、あの山を避けて通った方がいいと思いますので、そうしますか。ここら辺通るのが一番いいだろうかな。都市を標界はできないんだ。多分これ以上ここを突っ込むことはもうやめとこう。こんな感じかな。で、こんな感じやな。これ片側2車線になってる。いや悪くは、あでもここは悪くはないかな。でもに車線にする必要はないんですよね。なのでちょっとこれは格下げだな。さすがに。あ、そこまで高くする必要はないかな。つまり、あダメだ、これでは、あの、これでは越えられないや。
たいけた。これはここの男はこうやって越えられるんだ。で下に下げる。下げすぎてるが、こんな感じか。で、ここをそういえば十字路になってんだ。まあじゃあまあつけていいんじゃないでしょうか。なんで曲がるようになってんだ。どうなってる？ああ、なるほど。そうなんですよ。これ行くた、この先行くためにはを見てみよう。そんな変わらんな。であとはここだ。ここを上にある。オッケー。こうやって元に戻すことができた。違う違う。感じか。で、一応道だけは作っとこう。この辺だったらどうなる？行ける？いけないだろうな。傾斜が急すぎる言われてる。ここぐらいまでかな。多分これでいけんじゃないかな。ただし、ここはさらに基礎変えられるんだ。
かにやりすぎますね。やりすぎた感はあるんで。お金はかかるけど、やっぱ元戻しときましょう。やりすぎ。一応これで置いとこう。こんな感じかな。これだったらこう上がることはできる。まあ最もここから上がるんじゃなくて、せっかくここがこうなってんだから、あった方がいいけどな。まあトンネル通るんだろうなと思う。片側2車線の道路は、まあ、一旦これ保存しとこう。今日何日だ？今日16日だ。上空きしときましょう。ひとまずこんな感じで作った。じゃあ次は埋めるかですね。でも上がるのは避けられんしな。まあこうなるよな、やっぱり。さすがにちょっとこれは整地ばっかりやってんな。そう、上りなんだよな。だから結構上ってるからな。で、
な感じやな。まあこの辺は、まあ、後回しでいきましょう。ここは越えなくていいから、でもこっから先は行けないからな。微妙だな。そんなにここまでだな。もう丸ごと。ちょっと使えるようにしといたけど、それも限界ですね。限界があるっていう感じですよね。まあ、かなりやばいとこにあるな。ひとまずここをするんだけど、学校とか、まず水だ。水はね、でも足りないんだよな、そろそろ。ポンプを作ってやらないとダメ。こんな感じやな。ちなみに道路はこうなってんのか。いや、でもさ、ここはこういってここでこうオーバーするから、で次学校です。学校はやっぱり必要だろうな。あらかじめ作っときます、小学校を。ここかな。中学校は、中学校は一番最後はここか。まあ、いるでしょうね。中学校はどちらにしても、逆に作っとくといいかな。でもそうするとあれがないんですよね。電気がないで、今電気は、そうなんですよね。感じで置いとこうか。なんか気になってますが、
で、一応これを作っとこうか。これでどうなる？あ、ちゃんとつながりましたね。で、ここも同じく。できるかですよね。あ、でもさ、これやめとこう。ここは考えてみりゃ、ここ道路作れるやん。じゃないからここまでだな。ゴミ焼却炉ってどの辺にあったっけ？なるほど、ここにあって。ここにあって。商用定地か。あ、じゃあここに置いとこうかな。トンネルですね。場合によってはこの先に着くとく必要あるかもしれない。あと路線バスですよね。ここから当然出発して、この辺のバスっていずれいると思うんですよね。山手バスっていうか、そうこうしてるうちこっちもやっときましょう。で、ちょっと一つ上水道を整備する。
小水道結構ムラがあるんだよな。そうなんですよね。今 106% だから、まあでもそんなに電力自体の消費はない。多すぎないか、逆にしても多いかもしれないよな。ゴミ貯蔵量がちょっと少ないよな。そこまでいらんかったかも。そこは OK だから、これ移動しましょう。ちょっと間違ってた。これ道路だろう。これ貨物駅。これ一通なんだよな。難しいな配列が。これ住宅地だからな。これみんな商業地なんだけど、ちょっと商業地の範囲がでかすぎるんだよな。もうここら辺住宅地でもいいと思ってるが、その一方で問題はあるんだよ。そう、ここに置くわけにはいかないから、ここじゃないわ、ここはこうかな。あんまりやりすぎると、高齢者じゃない、小児医療センターを、小児医療センターをどこに設けるかな。小児医療センターでかいな、意外と。小児医療センター、こっち側にもあるんだ。小児医療センターで考えると、ちょっと場所が悪い。違う、ここじゃない。
こだな。水が足りない。あ、本当だ。微妙に水が足りない。無理かな。足りない言われてる。で、火葬場をどこに建てるかっていうのも問題ですよね。でも火葬場を充足してるからな。に困ってない。この辺ぐらいしかないよな、火葬場。こことか。これって一方通行なんだよな。なんで、あ、ここか？じゃあ。
こあれ？6点か。なんだっけ、仮想場じゃなくてサウナ、これはいいですよ。体を健康こと考えたら、ここかな、ここに入れとこう。サウナを建てるってことか。車がな結構通るから、よくないよね。あ、これこっちか。必要って言ったら警察あたりか。警察消防あたりだよな。ここに置いときましょう。でももうちょっとこっち側でもいいかもな。どこに置けばいいんだろう。あ、でもここ空いてるからな。ここっていう手もあるけど、ここはここであって、ここだからな。それなら、あ、ちょっとオーバーしちゃう。これはひどい。これ消防署でしょ。あとは警察だな。警察はでもそんなにみんな困ってないんだよ。まあ困った時に建てよう。まだ早い。一方学校は小学校1校どっかに建てないとあかん。ん？これ小学校はこれ足りない。あーでも結構いっぱいいっぱいになりつつあるのかもしれない。もう1個建ててやらないといけない時代が来るかもね。これ住宅地？住宅地だな。じゃあいるよな。で、これは、結構お金投資しちゃってるのがよく、これ一方通行にしてんのか。でも一方通行にする必要ないから、ん？何？
あ、いいのか。で、ここに小学校をポンと置く。中学校は近くにあるから普通に小学校をポンと置けばいいと思う。あとは鉄道だよな。で、反対側に公園を置く。公園は、ああ、なるほどね。まあ、一応、こっちに置かないとダメだな。それなりの公園。これ何？大きい遊び場ってなってるな。こっちに置いてもいいよな。困ってるしな。ドッグパーク。ちょっと違う公園ないの？南国庭園か。面白いな、南国庭園。お金はかかりますが、ちょっとやってみましょう。大丈夫だよ、水は。で、さらに公園をここに建てる。公園でもここにあるのか。警察は？警察はやっぱりここに建ててやらないとダメだろうな。その警察署も含めた警察本部はやっぱり。それでもいいぐらいかもしれない。まあ置いといて、こうだな。
からん。でもバスに関し、バスなどに関しては次回でもいいよ。住宅地の方は需要がまだ多いんだな、これ。ここどうしようかな。でもここはここで結んでるからちょっと遠いな。この地域でこう行ってもいいしな。でどこにあって入れとこう。でかいよなこれ。さっき何億点や。公園か。でかいよな。小さい公園言うけど、公園でかいよな。あーでもそんなに、いないよな。あーここに公園あるんだ。じゃあいらない。公園多いからな結局。ここに用意してるやんってことを説明したくなるよな。
わあ、これダメだ。ぶつかっちゃうんだ。でもバス走らせないといかんからな。あ、でもこの辺全然バス走ってないんだ。うん、じゃあちょっと走らせておくか、バスを。ここはあの本来なら工業団地にしても良かったかもしれないよね。やらんかったけど。今何やってるかって、サウナか。青年の健康にいいからな。1% 減らしとこう、ゴミは。で、ちょうどバス路線を走らせるんだけど、
ャポってどこにあるんだ。結構バスシャコってでかいスペースいるんだな。まあ、高速の下に本来なら入れたいとこなんだけど、そうはなってない。とりあえずバス車庫、バス路線を解説しましょう。まずは、バス路線を作る前に、地下鉄があるからかな。走ってる。慌てて走ってんな。確かにな、ちょっと交差点近すぎるからな、今までのは。これって地下鉄あるんだっけ。あ、地下鉄が近いからか。利便性が落ちちゃうよね。やっぱりそう考えると、やっぱり走る。これトンネル通って、これっていつだな。渡って、
これ1通なんだ。あー、あかんな。ってことはずっとここに出るしかないってことか。じゃあしゃあないな。だからなぁ、あぁこれダメなんだ。だとめんどくさいよな。ちいけないからな。じゃあ。で、もう一度バス見てみると、遠回りさせられてるな。
感じかな。とりあえずバスも、それに作ったんで、1時間23分か、今始まって。どうなんだろうな。病院ってどこにあるんだ。診療所？あ、診療所じゃない、サウナだ。診療所程度のものはあってもいいんじゃないかなとは思う。
多分診療所って病院に比べても維持費低いよな。だから診療所を置いた方が結果的にはなんかすごい、助かるかもしれない。がいるからな。小学校が全然ないんだ、ここ。大学は？大学はどの辺なんだろう。あまり大学がない。逆にこういう駅前置いとくといい。大学どこに置くといいと思う。どうだろうな。案外ここだったりしてってのわけないよな。意外なとこに大学が置かれた。多分これ、
なんかすごい建物が建ってる、ここに。これ、線は変更ってなんだ。すごいな。そう、速度制限があるからな、ゆっくりしかバス取れないんだが、おっとバス停だ。霊柩車、霊柩車やな。すぐ入っていきます。ここ上り坂なんですね。あ、結構ほとんどでも住宅地沿いしか走ってないんですよね。それで本当にいいのか。さらに高速の上を通ります。たまに2車線だ、ここ区間は。左へとドーンですね。結構坂がなあるな。うん、左まっすぐだな。ここはモノレール沿いにバスが行きます。積み残しがやっぱりひどいな。トラックが多分港からやってきてるんでしょうね。港からじゃないわ、これ石油だ、タンクローリーだ。そしてこんな感じでカーブするところで通っていきつつ、なんか人がすごいね。地下鉄の駅があったんじゃなかったっけ。ここは左ですね。あんまり乗り降りしないな。すごい、いや右ですね。でトンネルをくぐる。
通すのかな。トンネルをくぐらず左へ行って、ここ左へ行く。ここ通行だね。ここは左へ行くんですよね。ここ通るバスはまだなかった。ここですね、地下鉄の駅は。結構待たされるんですよね、バスを。あんまりの、おっと、なんか路上を横断してますね。あんまり良くない。左へ曲がる。で、トンネルをくぐって貨物線の鉄道を2つアンダークロスして、さらに次のオーバークロスを通って、どうだ？まあまあ降りてる気はする。今度は左だ。で、右へ。貨物線が、これでほぼ一周回ったかな？どうだろう。結構やっぱ一周長いですよね。一周回ったな、これ。こっからがこれですからね。考えるとかなり開発したところも作りましたよね。まあ通れないからな、まだ。で、まあ多分ここからこうかな。
これまっすぐになってる。一通になってるや。一通じゃない。でこうなってて、でんこれって、ああまあでも、これどうなんだろう。上に上がった方がいいのか、それとも、こうなのか。つまり、こういうことかな。なんか空に浮かんで、一瞬浮かぶけど、
こういう感じかな。まあ、ずっとまっすぐになればなりますからね。ずっと上がっていくんだ、この流れだと。なので、まあ、今後考えないと。感じですよね。
4人の方が多いよね。足りない？ああ、そういうことか。
っすぐ行ってる車はほとんど今いないな。
か工業地帯が発展しないよな。ああまあ13万人行きましたね。まあまあ人待ってますね。やってきましたね。やっぱ多くの人がバス降りたモノレールに乗ってくれてますね。
だバスがここ通ってないですが、いずれバス走らせてもいいですね、この区間。いわゆる会社、とか出まくってますね。治安を良くしようと。84%、じゃあ 62% か。統計見てみるか。今13万人を超えまして、人口は確実に増えてますね。いいと思います。税収は、まあ、ちょっと増えたな。あんまりもっと増えてほしいけどね。資金はまあ使っちゃったから減るのは仕方なし。予算も上がっちゃってますね。価値はまあ上がってるよな。流入もしている。出生はまあこんなもん。死亡もまあ、出生も死亡も増えてますが、死亡者数の方が多いんですよね。それを流入で補ってる感じかな。雇用率は、求人数は増えてる。教育水準は変わらない。学生数は増えている。あ、観光数もまた増えましたね。観光の収入も悪くはない。でも税収と比べれば本当わずかなんですよね。うん、区画も上がったか。囚人はやっぱり増えてるな、確実に。エクスポートは全然ダメということで、はい、今回はタイトル通り、まあ住宅を整備を中心に行いました。まあとはいえ、結局いくら整備しても住宅もっとよこせっていうのは変わらないみたいですね。で、税金見てても結局圧倒的に商業区域の収入も確実に増えてきてるな。オフィスとかあれは全然ダメだな。船の質が結構無視できない。モノレールも意外と質が多いな。ね、これ観光収入か。4399、まあ4399なほんのわずかですよね。工業収入も全然ダメだな。もちろん自給率を上げる効果はありますが、まあ
第一とかこの辺とか。まあ、狭い場所ではありますが開発は行われたので、まあ、こっち側の開発全然やってないな。今回は全然できなかったということですが、こっちはまだまだ開発できる余地が残ってるっていうところですね。まあ、ひとまず ここはもうちょっとでいっぱいになりそうな感じであります。まあ、労働者不足はどうしようもないんで、住宅建てていくしかないとは思うんですけど、
はい、ということでひとまずここまでとなります。見ていただいてありがとうございました。よろしければチャンネル登録、動画の高評価お願いいたします。This live archive my YouTube channel today's a Twitch my Twitch please my account follow please、アーカイブは YouTube で YouTube にて2日後18日21時頃にプレミア公開いたします。ぜひ見てください。YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。 My YouTube チャンネル、アーカイブプレミアライブ2 days after my YouTube チャンネル、チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。旧ツイッターである X のアカウント持っております。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。マイ YouTube チャンネル、ツイッター X マイアカウントプリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。ということで、シティーズスカイライン2、シティーズスカイラインライブ配信をお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。